行きが到着いたします。
着いたします。黄色い点字ブロックの新幹線の乗車口、足元に書かれました青色の文字の印です。手前通路はどうぞ待合室の中を通り抜けて前をお進みください。京都新大阪方面の列車到着です。新大阪行きが到着いたします。黄色い点字ブロックの内側